皆さん、こんにちは。ティンダーマクはキングダイです。キングダイのオールナイトニッポン。今日のオールナイトニッポンは、上越本線はやっと復旧しましたが、しかし、奥羽本線、新庄から院内、そして、秋田駅の電車、まあ、8月1日は戻るんですが、しかしまだ、新庄と秋田、そして、宮城県内本線の間の電車は残念ながら今のところ復旧の目処が立っておれない状況でございます。いやー、甚大な被害が起きるとは想定もしなかったそうでございます。はい、大雨特別警報からちょうど1週間ではございますが、今でも酒田市に大沢でも今復旧の作業を進めてボランティア派遣しております。どこもボランティア派遣しているそうです。はい、まあ甚大な被害の影響。さあ、今日も 大雨を降りましたけどもね。はい、ちょうど1週間でございますからね。大雨降ってちょうど1週間。今までにないくらいの大雨特別警報、山形、最上、そして秋田、山形、秋田豪雨、お亡くなりになられた方も中にはおりますね。はい、警察官、はい。改めてお悔やみ申しますとともに、一日も早く復興をお祈りしております。以上です。バイバイ。